詩編第59編聖歌隊の指揮者によって滅ぼすなという調べに合わせて歌わせたダビデの歌。これはサウルがダビデを殺そうとして人を遣わし、その家を伺わせた時ダビデの詠んだもの。我が神よ、どうか私を我が敵から助け出し、私に逆らって怒り立つ者からお守りください。悪を行う者から私を助け出し、血を流す人から私をお救いください。見よ、彼らは潜みに隠れて私の命を伺い、力ある人々が共に集まって私を責めます。主よ、私に咎も罪もなく、私に過ちもないのに、彼らは走り回って備えをします。私を助けるために目を覚ましてご覧ください。万軍の神、主よ、あなたはイスラエルの神です。目を覚まして諸々の国民を罰し、悪を企む者どもに憐れみを施さないでください。彼らは夕ごとに帰ってきて、犬のように吠えて町を漁り回る。見よ、彼らはその口を持って吠え叫び、その唇を持ってうなり、誰が聞くものかという。しかし主よ、あなたは彼らを笑い、もろもろの国民をあざけり笑われる。我が力よ、私はあなたに向かって褒め歌います。神よ、あなたは私の高き櫓です。我が神はその慈しみをもって私を迎えられる。我が神は私に敵の敗北を見させられる。どうぞ我が民の忘れることのないために彼らを殺さないでください。主、我らの盾よ、身力をもって彼らをよろめかせ、彼らを倒れさせてください。彼らの口の罪、その唇の言葉のために彼らをその高ぶりに囚われさせてください。彼らが語る呪いと偽りのために憤りをもって彼らを滅ぼし、もはや長らえることのないまでに彼らを滅ぼしてください。そうすれば地の果てまで人々は神がヤコブを治められることを知るに至るでしょう。彼らは夕ごとに帰ってきて、犬のように吠えて町を漁り回る。彼らは食い物のために歩き回り、悪ことを得なければ怒りうなる。しかし私はあなたの身力を歌い、朝には声を上げて身慈しみを歌います。あなたは私の悩みの日に我が高き櫓となり、私の酒どころとなられたからです。我が力よ、私はあなたに向かって褒め歌います。神よ、あなたは我が高き櫓、私に慈しみを賜る神であられるからです。